いろいろ企画会議じゃないけれども悪巧みをして新たなフェーズに突入していくんじゃないかと。フェーズ、おお、すごい難しいこと言いますね。まあね。あれ、そんなキャラでしたっけ。人は成長していくんだよ、そこは。そういうことか。ちょっと2杯目だからね。ガンガンいっちゃってるじゃないですか。だってリハ長かったんだ。あ、確かに。それで飲んでたね。醍醐味ですよ。いや、でもさ、ここがこれだけ使えるってことは、まあなんかいろいろできるんでしょうけどよ、うん、またあの謎の天の声とかさ、プロデューサーとかからさ、はいはいはい、だって今日もさ、ぶっちゃけて言っていい、連絡もらったの3時間前だからね。空いてる、よく来ましたね。空いてる、来てみたいな。来れましたね、よく、うん、まあ暇だからいいよ、みたいな、ふふーんって来たらさ、なんか俺、これ全く私服だからふふーんって歩いてる時に、プルルルみたいな、来てみたいな、メガネしちゃってして終わりでしたもん。オッケー、オッケー、クラークケントみたいなもんですよ。クラークケント。スーパーマン。すごいすごいすごい。この人多分別のケント考えてるから。ね、今ちょっと間違えた。こっちでしょ。こっちだと思った。絶対こっちだと思ってる。こっちだと思った。僕だよ、ケントだよ。こっちかと思っちゃった。本当にそういうところだぞ。でもやっぱりね、そういう二人がいて。二人がいた。二人がいた。はい。みのりさんがいる。はい。みなんつった、お前は完璧に今素で答えただけな。やっぱね、シーズン2だとね、うん、ちょっといい、ちょっといい、このままちょっとこのままちょっとこのまま見てみて、ここ見といて、ここシロさん、すごいよ、本当に今髪がねビヨンってなってる、ヒュインってなってる、楽しいね、持ってるよね、楽しいね、みんな、いや本当持ってるなと思う。もうなんか見えた、シーズン2多分このグダグダでいくな、うん、絶対そうだと思う。多分、ね、こういうの待ってたんじゃないですか、みんな、みんな、ね、みんな、みんな求めてた、求めてた、求めてました、求めてた。見てる時から、見てる時から、視聴者側の時から、お、ありがとうございます、求めてました。だから出る側だからもっとグダグダな感じ出してもらって、あんまりしっかりされても困るからね。ミトマン食べていいですか。あ、自由だな、いいよ、それ自由な感じ、一個一個食べよう、食べたい、食べよう、食べよう、いやまあ召し上がっていただいていいですよ。大きさ違くないですか。あれ、でもさ、僕の体、僕の顔の横に来るとさ、普通サイズなんだよね。ちっちゃいけど、ちっちゃい、これこうしろって、わかんない、あんまりわからない、よくわからない、あんまりわからない、すいませんね、顔大きいもんでね。いただきます、いただきます、すごいな、あれ、このシーズン1でもあんまりフードって出なくなかった。確かに、うん、うん、おいしい、おいしい、君は自由だな。いいぞ、その自由な感じ。あの、基本的にここは何でもありなので、うんうん、あの、何かあった時にはあのピーとかもうその場面バッツリなくなったりとかするから安心ですね。安心だな、うん、いただきます。いただきます。おいしい、めっちゃ具すごくないですか。なんか、うん、ものすごい品目入ってるよ、これ。あ、おいんな、すごい、うん、逆さで食べるんですね。だってここ薄いからさ、はこっちの方に、こういうことか、そうそうそう、え、そしたらこっちが正解なんですか。これ、あの、うん、もっと熱いとさ、でも私のこっち、それダメだよ、状況見ながら行こうよ。あのね、ほんと状況見ながら行こうよ。この肉まん会議と今日は名付けていくけれども、はい、会議なのか何なのかは知らんけれども肉まん会議